なおの今日のマヤ暦9月11日金171青い猿白い犬音におはようございます。青い猿のキーワードは遊び心トリックスターひらめきです。アイデアやひらめきが降りてきやすい日です。学びの中にも遊び心を大切にしましょう。音にのキーワードは挑戦です。大胆に行動できる時です。気になっていたことに挑戦してみましょう。心がワクワクすることを見つけると運気アップです。今日も素敵な日をお過ごしください。